はい、まこでございます。今回もよろしくお願いします。では、続きからやっていきましょう。2日目、午後10時、捜査開始。行方不明の里美さんを探しに来た寺で殺人事件に遭遇してしまった。おっちゃんは時子さんが犯人だと思い込んでいるようだけど。なんかおかしい。この事件、もっと裏がある。なぜ笑う？コナン、今ワクワクしただろ。めぐれ警部。毛利君は時子さんが犯人だと言っておるが、それでは説明がつかないことが多すぎる。スクリーンだ。本島さんが映写していたスクリーンに犯人と格闘する姿が影になって映っていた。映写機だ。本島さんはこれで笑顔を見ていた。待てよ。映写機とスクリーンの間はそんなに距離がない。この間で2人の人間が格闘するには狭すぎないか。無理ではないけど、鍵穴から覗いたら影だけじゃなくて本人たちの姿も見えそうだ。どうしてそんなにうまく影だけが見えたのか。おし、窓。死体発見時には窓は開いていた。だから警察は窓から逃亡したと考えてるわけだけど、本当に犯人は窓から逃げたんだろうか。犯人が窓から逃げていないとすると、窓は初めから開いていたことになる。本島さんは窓もカーテンも閉めて映画を見ていたんじゃないのか。死体。謎めいた2つの凶器。目撃された現場と実際の死体の状態がなぜか違っている。この事件に隠されている秘密は何だろう。警官。全く不思議な事件ですね。こういう不思議な事件を解決するためには、何度も同じ手がかりについて考え直してみる必要がありそうです。あなたも持っているキーワードがあったら何度も考えてみた方がいいですよ。はい。よし。ではまたコナン君から情報収集をしていきます。板谷さんはどこかに出て行きましたよ。まだ捜査中だってのに。で、僕が一人で留守番ってわけです。これ、延長コードだ。ずいぶん長いコードがついてるな。おや、なんだろう、このコード、土がついて汚れてるぞ。これは地面を引きずったみたいだな。よし。劇団ポワロが稽古風景を映すのに使っていたカメラだ。確か板谷さんが撮影してたよな。話聞くか。ビデオや映写機を管理してたのは板谷さんなんでしょう。ああ、そうです。機材管理は板谷さんに任されてました。板谷さん学生時代に自主制作映画を撮ってたことがあるらしくて、映像機器にはかなり詳しいんです。ああいうものをいじるのが好きなんでしょうね。そうか、他の人間ではできないトリック。これはますます板谷さんが怪しいな。警察の人たちは時子さんを疑っているんですか？そんなはずないです。私たちみんなで頑張ってきたんです。仲間を殺すなんて時子さんにできるはずがありません。ああ、殺人事件の捜査中なんだから現場をうろちょろしないで。私は犯人じゃない。本当にこの人名探偵なの？いい加減な推理ばかり。迷える方の名探偵です。おっちゃんいつか名誉毀損で訴えられるぞ。ここで俺の出番だな。時子さんが犯人だって証拠を見つけてきてやる。ねえよ。お姉ちゃん大丈夫かな？大丈夫だよ。時子さんが犯人とは思えないの。私ちょっと手がかりを探してくるわね。後でね。ようやく仮病から解放されたと思ったら今度は殺人？まったくあなたと一緒にいると事件が絶えないわね。おっしゃる通りです。隠し扉だけど行き止まりで先がない。殺人事件の捜査中なんで出入りは禁止されております。いた。あ、どうも。なんでこんなところにいるのかですって。それがなんかうちの奥さん機嫌が悪くてなんか怖くなって逃げてきたんですよ。僕がここにいるってヨシエには秘密にしておいてくださいね。言います。びっくりした。僕別に何をしてるわけでもないよ。ちょっと風に当たってただけさ。おしょ。栗みたい。恐ろしい事件が起きてしまったものじゃ。死んだ孫のためにここで今日をあげ続けておる。おや、なんか変だ。雰囲気が違うと思ったら欄間からすだれが下がってるんだ。でもこんな夜になんですだれが降りてるんだ。和尚に聞いてみるか。買った。何そのすだれとの。知らんな。わしがここに来た時から下がっておったぞ。普段は夜にすだれを下ろすことなぞないがの。わしとしてはそんなことを気にしているところではないからの。事件が起きたすぐ後だし、さすがにいたずらで鳴らすのはやめた方がいい。外には出られない。殺人事件が発生したため、この寺からの出入りは禁止されています。
何よ、私に何かよ。こんな事件が起きてみんなむしゃくしゃしてるんだから、あんまり調子に乗って歩き回らない方がいいわよ。旦那逃げてましたよ。そこの本堂の縁の下にどうもなんかあるみたいなんやけど、俺やったらでかすぎて潜っていかれへん。本堂の下？お、寺の本堂の縁側だ。あれ、奥の方に何かある。潜って取ってこよう。これはボウガンだ。銃にも匹敵する強力な武器だ。なんでこんなものがこんなところに。警察は何やってんだよ。よーくど、一人で探すはきついやろ。どや、俺と交代するか、後でな。大木の表面についたいくつもの傷跡。誰かがナイフかでつけた傷のようだけど、こっちは確か井戸だったよね。君そっちに行くと危ないよ。枯れた井戸があるからね。もう夜も遅いし、下手に行って井戸に落ちると大変だ。別に平気だよ。君が平気だと思ってもみんなに迷惑がかかるだろう。あんまり勝手な行動をとるようだと警察の人を呼ぶよ。怖っ。こっちの方は後回しにしとくか。なんだい、なんか言いたそうな顔をしてるね。早く部屋にお帰りよ。みんな心配してるよ。菊村夫妻が使っている離れの流しだ。ずいぶん綺麗に使ってるんだな。で、ここの換気扇はコナンだと調べられないのでキャラチェンジするしかないんですけど、どうしてもコナンで換気扇を調べたい場合はまずキーワードを順番に整理していく必要があって、1つ目はボウガン、2つ目がナイフのへこみ、3つ目が背中の線、4つ目がナイフの傷跡、5つ目がスクリーンの影、6つ目がビデオカメラで、7つ目が延長コードとなります。それでまた換気扇を調べます。この流し、セリフ変わった。位置的に言ってここの窓から狙えば本堂を通じてまっすぐに元島さんを狙えたはずだ。ただし本堂にかかってたすだれさえなければ、おや、今まで気づかなかったけど換気扇が回りっぱなしじゃないか。止めといてやるか。これは換気扇に何か巻きついてる。これは糸だ。ずいぶん長い糸が換気扇に巻き取られるみたいに絡まっているんだ。一体何だってこんな糸が換気扇に。キーワード入手した。もう一回調べます。換気扇に巻きついていた糸。なるほど。セリフの変化あるかな。ボウガン。変わった。寺の本堂の下に落ちてたですって。知らないわよ、そんなの。そうだわ。確か殺された元島がボウガンを持ってたわね。思い出したわよ。狩りに使うんだって山で鳥を撃ってたみたいよ。まったく悪趣味もいいところよね。他の人のセリフの変化はなかったので、あとはここだけなんだけど。君、そっちに行くと危ないってば、井戸に落ちるよ。やっぱりこの人怪しい。俺が井戸に近づかないように監視してるみたいだ。セリフ変わったね。さあ早く部屋に帰りなよ。それとも警察の人を呼ぼうか。君みたいな子供ならすぐに部屋に連れ戻されるよ。こいつをどうにかしないと井戸には近づけないな。なんだい、何ニコニコしてるの。板谷さん、そこの床に何かスイッチみたいなものがあるでしょ。これかな。それ。これが一体どうしたってのさ。うわ、吹っ飛べえらい飛んだな。知らないと。悪道コナンだ。邪魔者消えたな。井戸か。板谷さんがあそこまで隠したがっていたものってなんだろう。あれは何か光ってる。枯れた井戸に何かが投げ込まれてたんだ。井戸の底に降りるにはどうしたらいいだろう。もしかしたら夕べの地下通路から繋がってるかもしれない。この奥に地下通路があるのですか。わかりました。すぐに本部に連絡を取って装備を整えさせます。よろしくお願いします。自分がいなくなったからって勝手に通路に入らないでくださいね。入れということだね。お約束をありがとう。で、ここまで長かったんですけど、ここから先に行くと話が進んでしまうらしいんですね。でもまだラン、服部、おっちゃんで会話の変化を見てないので、それが終わってからこの先に行きたいなと思います。次はランですね。セリフの変化がある人のみを聞いていきます。この人は変わってなかったので、相原。本当に風邪でもひきそうだわ。コナン。ラン姉ちゃん何か変わったことあった？なかなか難しい事件ね。掛け軸。コナン君が見つけた掛けし扉だけど、行き止まりで何もないわね。
この人は変わってなかったので、おっちゃん。今容疑者の尋問中だ。犯人は彼女に違いない。もうじき自白するさ。延長コードね。うわぁ、ずいぶん長いコードがついてるのね。あら、何かしらこのコード、土がついて汚れてるみたい。地面でも引きずったのかしら。劇団ポワロの人たちが舞台稽古の様子を映していたカメラね。コナン君の話では確か板谷さんが撮影を担当してたはず。で、この人。ビデオ映写機を管理してたのは板谷さん。ああ、そうです。機材管理は板谷さんに任されてました。板谷さん学生時代に自主制作映画を撮ってたことがあるらしくて、映像機器にはかなり詳しいんです。ああいうものをいじるのが好きなんでしょうね。そうか、板谷さんは映像機器に詳しかったのか。それを利用してうまくトリックができないかしら。警官とめぐれ警部は会話の変化がなかったので、スクリーン。映写機とスクリーンの間にはそんなに距離がないわ。この間で2人の人間が格闘するには狭いんじゃないかしら。無理ではないけれど、鍵穴から覗いたら影だけじゃなくて本人たちの姿を見えそうな気がするわ。でもリエさんたちが見たのは影だけだったのよね。なぜかしら。映写機とスクリーンの間にはそんなに距離がないわ。この間で2人の人間が格闘するには狭いんじゃないかしら。無理ではないけれど、鍵穴から覗いたら影だけじゃなくて本人たちの姿を見えそうな気がするわ。でもリエさんたちが見たのは影だけだったのよね。なぜかしら。窓は開いてたから誰でも庭から部屋に入れた。もし犯行時間がリエさんが目撃した時だとすれば、犯行が可能なのはアリバイのない木戸さんか時子さんだけど。死体。どうして犯人はナイフで刺した後コードで首を絞めたのかな。恨んでいたから。きっと何か他の理由があるはずよ。ここ。あら、なんか変ね。雰囲気が違うと思ったら欄間からすだれが下がっているんだわ。でも夜にすだれをかけてるなんておかしいわね。事件が起きて警察の人がいっぱいいるから、いたずらで鐘を鳴らしたら大変な騒ぎになっちゃうわ。そこの本堂の縁の下にどうもなんかあるみたいなんやけど、俺やったらでかすぎて潜っていかれへん。服部で潜れないんだからランでも無理だろ。お寺の本堂の縁側ね。あら、奥の方に何かあるみたいだけど、狭くて私には入っていけないな。そりゃそうだろ。奇妙な殺人事件やな。絶対解決してみせるで。笑ってる。不謹慎だ。大木の表面にいくつも傷跡がついてる。誰かがナイフ投げの練習でもしてたみたいで、こっちに井戸があったよね。ランさん、そっちは危ないですよ。枯れた井戸がありますからね。もう夜も遅いし、下手に行って井戸に落ちたら大変ですよ。気をつけますから大丈夫ですよ。あなたが大丈夫だと思ってもみんなに迷惑がかかりますよ。やめといた方がいいです。なんか引っかかるけど、いいわ。今はやめておきましょう。空手でのしちまえ。あら、換気扇が回りっぱなしになってる。止めておいてあげよう。あれ？換気扇に何か巻きついてるわ。これは糸ね。長い糸が換気扇に巻き取られるみたいに絡まってる。一体どうして？もう一回。換気扇に糸が巻きついていたわ。最後井戸を見張ってる板谷さんをどかす場面で、コナンはバネを使って吹き飛ばしたんですけど、ランはね、どうやってもどかすことできなかったので、それだと今目の前にいるんですけど、地下通路に行く時のセリフが聞けなくなってしまうので、どうしたかというと、コナンで進めてきたやつでキャラチェンジしてここにいるという感じですね。ではセリフを見てみましょう。ダメだと言われたんだからやめといた方がいいわね。ランだといけないのか。次は服部ですね。工藤、捜査変われや。この寺一人探すには広すぎるわ。本堂の下。寺の本堂の縁側や。あそこになんか見えてんねやけどな。こんなに狭いとこ俺は入っていかれへんな。火調べるか。大木の表面にいくつもついた傷跡やナイフでつけたもんみたいやな。板谷が見張っている井戸に向かいましょう。君、そっちは危ないよ。枯れた井戸があるんだ。もう夜も遅いし、下手に行って井戸に落ちると大変だよ。俺はそんな落ちるほど丸気はないで。
君、あんまり勝手な行動をとってると警察の捜査の邪魔になる。警察の人を呼ぶよ。なんやこいつ、俺らを監視してるんか。とはいえ警察に出てこられても面倒や。ここは退散しとくか。なんやただの台所やないか。お、換気扇が回りっぱなしになっとるな。止めてみるか。なんや、換気扇に何か巻きついとるわ。これは糸やな。長い糸が換気扇に巻き取られて絡まっとるわ。これの意味するところはおもろなってきたな。もう一回。換気扇に糸が巻きついていた。ははーん、そういうことかな。夜中やし警察もぎょうさんおるし、さすがにいたずらで鐘鳴らしたらまずいやろな。なんか変な感じやな。ああ、雰囲気が違うと思うたら欄間からすだれが下がっとるんや。しかしこないな夜中にすだれを下ろしとるなんてなんか変やないか。相原とミキさんは変わってなかったので、ミキのお姉さん無事だといいけど。掛け軸。この隠し扉すぐに行き止まりでどこにも繋がっておらん。延長コードやな。えらい長いコードがついとるやないか。お、なんやこのコード、土がついて汚れとるで。まるで地面を引きずったみたいやないか。劇団ポワロの稽古を映すために使っていたビデオカメラやな。工藤の話やと板谷さんが撮影担当のはずやな。でこの人、ビデオや映写機を管理してたんは板谷さんやったな。ああ、そうです。機材管理は板谷さんに任されてました。板谷さん学生時代に自主制作映画を撮ってたことがあるらしくて、映像機器にはかなり詳しいんです。ああいうものをいじるのが好きなんでしょうね。板谷さんはメカに詳しかったんやな。現場の映写機なんぞをうまく利用すれば何かトリックが仕組めそうや。板谷さんの周辺を当たってみる必要はありそうや。めぐれ警部と警官はセリフが変わってなかったので、スクリーン、映写機とスクリーンの距離がちょいと近すぎやせんか。この間で2人の人間が格闘するには狭すぎないか。無理ではないとしても鍵穴から覗いたら影だけでのうて本人たちの姿見えて当然や。しかしリエさんたちが見たのは影だけやったと。なんか変やな。映写機もスクリーンと同じセリフだったので、窓。犯人は窓を開けて逃げていった。でも窓の外には誰かが通った後なんてこれっぽっちもなしやな。これは先入観を払って事件全体を考え直してみた方がいいかもしれんで、したい。なんだって犯人は2つの凶器を使ったんやろか。そもそも本当にこの事件の犯人は1人なんか。ナイフとコード、この2つはもしかして別の事件として考えた方がええのかもしれんな。服部はどかせるか。君、そっち危ないよ。暗いから井戸に落ちるかもしれない。こいつ俺を井戸に近づけんつもりみたいや。お、変わった。さあもう部屋に帰った方がいいよ。いや、落ちたら落ちたで構わへん。え、大丈夫や。井戸には落ちひん。そんな間抜けとちゃうからな。君はよくても警察の捜査の妨げになるだろう。そんなこと言ってると警察を呼ぶよ。呼んでもええで。警察には顔見知りも多いしな。そんな君の心配をして忠告したのに。知らないよ。父親は大阪府警本部長だぞ。へへん、ちょろいちょろい。調べるか。井戸やな。板谷さんがあんだけ隠したがってたもんってなんなんや。あれはなんか引っかってんな。井戸の底に何か捨てられてるんや。井戸は枯れてるみたいやからそこまで降りたら取ってこれそうやけど、ちょっと深すぎてこのままやったら無理やな。刑事をどかしたので服部のセリフを見よう。警察が入るなという以上下手に入ると問題になりよるな。工藤みたいなガキだったら潜り込んでも笑って許してもらえるかもしれへんな。服部もダメか。最後はおっちゃんだね。会話の変化がある人のみを見ていきます。この人は変わんなかったので、コナン。おじさんお帰りなさい。何か変わったことあった？なかなか証拠が見つからないな。俺は容疑者の尋問に戻るぞ。この3人は変わらなかったので掛け軸。コナンのやつが見つけた隠し扉だがすぐに行き止まりだな。全く役にも立たんものを見つけやがって。延長コードか。なんだ、随分長いコードがついてるんだな。なんだこのコード、土がついて汚れてる。まるで地面を引きずったようだと。ちゃんと管理しとかないからこんな風になるんだ。劇団ポワロの連中が練習を映していたカメラだな。コナンのやつが板谷さんが撮影していると言っとったが。で、この人。ビデオや映写機を管理してたのは板谷さんでしたな。ああ、そうです。機材管理板谷さんに任されてました。板谷さん学生時代に自主制作映画を撮っていたことがあるらしくて映像機器にはかなり詳しいんです。ああいうものをいじるのが好きなんでしょうね。
殺人現場で映写されたフィルムも板谷さんがセットしたんだな。板谷さんはいろんな才能がある人みたいだな。めぐれ警部と警官は変わってなかったのでスクリーンだな。本島さんここに映像を映し出していた。そこを襲った時子さんと格闘する姿が影となって映ったわけだ。まさかその現場を目撃されているとは思いもよらなかっただろう。映写機だな。本島さん映画を見るために映写機を回していた。その時時子さんが後ろから近づいてきてナイフで刺した。激しい抵抗にあって格闘した挙句首を絞めてとどめを。今日も名探偵の勘が冴えてるな。冴えてねえよ。窓。時子さんはドアからこの部屋に入ってきて映画を見ていた本島さんをナイフで刺し、それからスタンドのコートで首を絞めてとどめを刺した。しかしドアの外にはリエちゃんたちがいたのでこの窓を開けて逃亡した。完璧だ。我ながら筋が通っている。間違ってるよ。死体。犯人は時子さんに決まってる。今更見たってしょうがない。アホだ。なんか変だぞ。雰囲気が違うと思ったら欄間からすだれが下がっとるな。しかし夜にすだれを下ろしてるなんて。夜中だし警察の人間もたくさんいるし、いたずらに金を鳴らすのはやめとこう。何の変哲もない台所だな。換気扇が回りっぱなしだ。空気の入れ替えでもしとるのかな。ダメだこりゃ。服部はセリフの変化なかったので本堂の下。寺の本堂の縁側か。奥の方に何か転がっとるな。しかし狭くて俺じゃ入っていけない。そりゃそうだろうな。大木の表面にいくつも傷跡がある。獣の爪かと思ったらナイフの傷跡にも見えるな。よし、井戸に向かいましょうか。毛利さんそっちは危ないですよ。枯れた井戸がありますから。もう夜も遅いし下手に行って井戸に落ちたら大変ですよ。うれえ、俺は名探偵の森心だぞ。そんなもん怖がっててこの仕事が務まるからいいぞ。困ったな。あなたみたいな名探偵が井戸に落ちたら日本の損失じゃないですか。リエさんもあなたのことを心配してましたよ。何、リエさんが？そうか、リエさんに心配はかけられないな。名探偵危うきに近寄らず、おっちゃん乗せられんなよ。乱の時と同じくおっちゃんもどうやっても板谷さんをどかすことができなかったので、先ほどの乱の時と同じくコナンで進めてきたやつでキャラチェンジしてここにいるという感じですね。ではおっちゃんのセリフを見てみましょう。警察が入るなと言っとるわけだからやめといた方がいい。やっぱりコナンしかいけないんだ。それでは全員の会話の変化を見てきたのでコナンで進めていきましょう。行くなと言われたって待ってられないよな。よし。話を先に進める前にまずコナンから今まで入手したキーワードを一つ一つ見ていきます。謎のマーク、紋章のようなマークだ。ミキさんの家の家紋かな。月刊トラベル。まとみさんがこれ読んで旅に出た。何が隠されているんだろう。ナイフの傷跡。平次の見つけた木についていたナイフの刺さった傷跡。誰かがナイフを投げる練習でもしてたんだろうか。これはこの先きっと重要な手がかりになりそうだぞ。ナイフのへこみ。本島さんの背中に刺さっていたナイフだ。被害者は後ろから一突きされて殺されていた。ナイフの塚の後ろには細くへこんだ傷がついている。何か細いものを強く押し付けたみたいだ。で、首のコード。本島さんの首を絞めていたスタンドのコードだ。しかし鑑識の人の話では傷から見て本島さん死んだ後に首を絞められたらしい。犯人は一体なぜそんなことを。それにリエさんや板谷さんの話では本島さんは首を絞められて殺されたはずなのにおかしい。背中の線。死体の背中についていた線。汗でシャツが湿った部分が線のようになっていた。これは一体何を意味するんだろう。アリバイ。全員に聞き込みしてみてアリバイがないのは木戸さんと時子さんだ。でもそれでは現場の奇妙な状況の説明がつかない。この事件まだ何かあるはずだ。動機。全員に聞き込みしてみてそれぞれにそれなりの動機があることは分かった。この寺にいる人間は俺たちを除いて一通り何らかの動機を持ってる。ビデオカメラ。劇団ポアロが自分たちの演技の研究に使っていたビデオ。これで映したものを見て自分たちの芝居について研究するそうだ。管理者は確か板谷さんだったな。スクリーンの影。本島さんが殺される姿が映写中のスクリーンに映し出された。しかし現場を見ると映写機とスクリーンの位置はかなり近い。もしその間で犯人と本島さんが争ったとしたら鍵穴から影だけじゃなく本人たちの姿も見えるんじゃないか。そんなにうまく影だけしか見えないなんてことがあるだろうか。どうも影だけというところが引っかかる。ひょっとして目撃者が見たら偽の影じゃないのか。換気扇。菊村さん夫妻のいた離れの長島の換気扇。その換気扇に巻きついていた井戸。なんだろう、まだ情報が足りない。ボウガン。本堂の縁の下にあったボウガン。ボウガンの威力は銃にも匹敵する強力なものだから、これで何かを打ち出せば簡単に人を殺すことができる。打ち出すものは
延長コード。劇団ポワロの部屋にあった延長コードは随分長いコードで土で汚れていた。なんで土がついたんだろう。で、今度はキーワードを順に整理していきます。まず一つ目、ボウガン。本堂の縁の下に隠されていたボウガン。犯人はこれで凶器を打ち出したんだろうか。だとすれば何を撃ったんだろう。二つ目、ナイフのへこみ。そうか、ボウガンで打ち出したのはこのナイフなんだ。ナイフの柄の後ろについていた傷はボウガンで打ち出した時の跡に違いない。つまりこういうことだ。ボウガン本体に仕掛けをしてナイフを打ち出すことができるようにしておく。そしてボウガンの見つかったこの位置から部屋にいる本島さんまで本堂の中を通してナイフを打ち出したんだ。本堂の周りには壁がないし、本島さんの部屋の窓は開いていたとすれば、この位置からボウガンで狙えるんじゃないか。いや、この方法で本島さんを殺すにはボウガンで狙える位置に本島さんがいなくてはダメだ。けれど死体が倒れていた位置に本島さんがいたとしたら、ここからでは狙えない。いいアイディアだと思ったけど、この方法では殺人は不可能か。もう一回見たらセリフ変わるかな。ナイフの柄の後ろに傷があったのはボウガンで打ち出したからだ。しかし死体が倒れていたのは部屋の中央だった。あそこに本島さんがいたとしたらボウガンでは狙えない。本島さんがボウガンで狙える位置にいたんだとすれば推理が成り立つんだけど、変わったね。3つ目、背中の線。背中に線のようなものが見えていた。背中の一部だけに汗をかいていて、シャツの湿った部分が線のように見えてたんだ。どうしてあんな風に汗をかいたんだろう。そうか、本島さんは殺される直前までどこかに寄りかかっていたんだ。そして寄りかかっていた部分にだけ汗をかいてシャツが湿り、それが線のように見えていたんだ。背中のこの位置に汗をかくような場所はこの部屋では窓枠だ。そうか、本島さんは殺される直前窓に寄りかかって座っていたんだ。あそこに座っていたとすればボウガンで外から狙うことも可能だ。しかしそうだとすると窓辺で刺殺されたはずの本島さんはどうして部屋の中央に倒れていたんだろう。刺された勢いで倒れ込んだとしてもあそこまではいかない。それに本島さんが首を絞められているところを見たというリエさんたちの証言はどうなるんだろう。それにボウガンの矢と違ってナイフはもともと打ち出すように作られていない。飛び方にも癖が出るはずだ。そんなに正確に狙えるものなんだろうか。少しずつ事件が見えてきたけどまだまだ謎は多い。もう一回。本島さんは殺される前窓枠に寄りかかっていた。しかしボウガンでナイフを撃ってそんなに正確に狙いをつけられるんだろうか。4つ目、ナイフの傷跡。そうだ、寺の裏庭の大木についていたナイフの傷跡は犯人がボウガンでナイフを打ち出す練習をした時のものだ。もともとナイフはボウガンで打ち出すようにはできていない。威力は十分でも普通に狙ったのでは狙いは狂うはずだ。そのため犯人はあの大木を的にして何度も練習して狙いの狂い方まで計算して撃てるようになり、窓に寄りかかって本島さんを狙い撃ちしたんだ。でも待てよ、事件の時本堂にはすだれが降りてたはずだ。犯人はこうして本堂を通過してボウガンで本島さんを狙ったと考えてたけど、この位置からだと本堂に下ろされたすだれに遮られて本島さんの姿は見えず狙うことはできない。このすだれがある限り本堂のこちらから撃つことは不可能だ。犯行の後にこのすだれを下ろせばいいわけだけど、それができた人がいるだろうか。もう一回。犯人は本島さんを殺すために裏庭の木を使ってボウガンでナイフを撃つ練習してたんだ。5つ目、スクリーンの影。犯行時の影が映っていたというスクリーン。しかし間で2人の人間が格闘するには映写機との距離が随分近いな。もう一回。犯行時の影が映っていたというスクリーン。あれ変わってないですね。6つ目、ビデオカメラ。劇団ポワレが自分たちの演技の研究に使っていたビデオ。これで映したものを見て自分たちの芝居について研究するそうだ。管理者は確か板谷さんだったな。板谷さんは映画を撮っていたことがあるそうだから映像機関係にも詳しいはずだ。そういう5時。映写機も自分がセットしたって言ってた。撮影や編集に関する知識があればフィルムに細工することもできるかもしれない。そう、影を合成することも。もしリエさんの見た影が合成されたものだったとしたら、いや、板谷さんも部屋の外にいたわけでそんなにタイミングよく映写できるとも思えない。何かうまい。ではもう一回。板谷さんがある種ビデオカメラだ。板谷さんは映像機器に詳しいことはフィルムを合成したりできるかもしれない。7つ目、延長コード。劇団ポワロの部屋にあった延長コードだ。随分長いコードで土で汚れていた。土がついているということは家の外にコードを這わせていたということだ。待てよ、この長さなら隣の部屋から映写機を操作することができるんじゃないか。窓の外に引き伸ばして隣の部屋のコンセントに差し込めばいいんだ。隣の部屋は板谷さんと木戸さんの部屋だから、ますますあの人が怪しいな。それにそうだとすると犯行時にも窓はずっと開いていたことになる。もう一回。延長コードを使って隣の部屋から映写機のスイッチを入れる。これをすることができたのはあの人だけだ。最後は換気扇。離れの流し場にあった換気扇。あの換気扇に巻きついていた糸はもしかしたら
本堂のすだれまで伸びていたんじゃないだろうか。この糸を伸ばして本堂のすだれを巻き上げた状態で縛っておく。そしてボウガンで本島さんを殺した後に換気扇を回せば。そうだ、犯行を不可能に見せることができる。読めたぜ、このトリック。あとは鍵穴から目撃された殺人の光景の矛盾を解決しなきゃ。もう一回。換気扇を使って糸を巻き取った。あそこに巻きついていた糸は本堂のすだれを止めていたものだったんだ。これで完全に事件は解けたな。あとは鍵穴から目撃された殺人の光景の矛盾を解決しなきゃ。次は蘭姉ちゃんなんですけど、蘭姉ちゃん、服部おっちゃんはコナンと違ってキーワードを順に整理していってもセリフが変わらないらしいんですよ。で、まずコナンでキーワードを順に整理する前のセリフを見ていきます。謎のマーク、紋章みたいなマークでミキの家の家紋かしら。月刊トラベル、里美さんがこれを読んで旅に出たのね。何か隠されているのかしら。ナイフの傷跡、お寺の裏庭の大木についてた傷跡、なんだかナイフでつけた傷みたいだったけど、誰かがナイフ投げの練習でもしてたのかな。ナイフのへこみ、本島さんの背中に刺さっていたナイフ、被害者は後ろから一突きされて殺されたのね。ナイフの柄の後ろには細くへこんだ傷がついていたわ。何か細いものを強く押し付けた跡みたい。で、首のコード、本島さんの首を絞めていたスタンドのコードね。でも鑑識の人の話では傷跡から見て本島さんは死んだ後に首を絞められたはずよね。犯人はどうしてそんなことをしたのかしら。それにリエさんや板谷さんの話では本島さんは首を絞められて殺されたはずなのにどうしてかしら。背中の線、死体の背中についていた線、汗でシャツが湿った部分が線のようになっていたのね。これはなぜなのかしら。アリバイ、全員に聞き込みしてみてアリバイがないのは木戸さんと時子さんね。でもそれでは現場のおかしな状況の説明がつかないわ。この事件まだ何かあるんじゃないかしら。動機、全員に聞き込みしてみてみんなそれなりの動機があることが分かったわ。このお寺にいる人で私たちを除けばみんな何か動機を持ってるのね。ビデオカメラ、劇団ポアロの人たちが自分たちの演技の撮影に使ってたビデオね。これで自分たちの芝居を撮影して演技を研究してたのね。管理者は確か板谷さんだったわね。スクリーンの影、本島さんが殺されている影が映写中のスクリーンに映し出されていたっていうけど、映写機とスクリーンの位置ってかなり近かったわ。あんな狭いところで犯人と本島さんが争ったとすれば、鍵穴から影だけでなくて本人たちの姿を見えたんじゃないかしら。そんなにうまく影だけしか見えないなんてことがあるのかな。もしかしてリエさんたちが見た影って偽物だったんじゃ。換気扇、菊村さん夫妻のいた離れの長島に換気扇があったわね。その換気扇に巻きついてた糸、何かしら。まだ情報が足りないわ。ボウガン、コナン君が本堂の縁の下から見つけてきたボウガンね。ボウガンの威力って銃にも匹敵するほど強力だって聞いたことがあるわ。でも今回の事件はボウガンで刺されたわけでもないし関係ないか。延長コード、劇団ポアロの部屋にあった延長コードね。随分コードが長くて土みたいな汚れがついていたわ。次にコナンでキーワードを順に整理した後のセリフの変化を見ていきます。謎のマーク、月刊トラベルは変わりませんでした。ナイフの傷跡、なるほど、犯人は裏庭の木でボウガンでナイフを撃つ練習をしていたわけね。ナイフのへこみ、本島さんの背中に刺さっていたナイフ、柄の後ろの傷はボウガンで打ち出した後だったのね。でも部屋の中央に倒れていた本島さんをどうやって、本島さんがボウガンで狙える位置にいたんだとすれば推理が成り立つんだけど。首のコード、本島さんの首を絞めていたスタンドのコードね。しかし首を絞められたのは死んだ後だって言ってたわ。不思議な事件だわ。背中の線、死体の背中についていた汗の線、本島さんは殺される前窓枠に寄りかかっていたのね。でもボウガンとナイフを撃ってそんなに正確に狙いをつけられるかしら。アリバイと動機は変わってませんでした。ビデオカメラ、板谷さんが管理してるビデオカメラね。板谷さんは映像機器に詳しいみたいだからフィルムを合成したりできるのかもしれないわ。スクリーンの影、犯行時の影が映っていたというスクリーンね。でも間で2人の人間が格闘するには映写機との距離がかなり近いわね。換気扇、そうか、換気扇を使って糸を巻き取ったのね。あそこに巻きついていた糸は本堂のすだれを止めていたものだったんだわ。これで事件は解決のはずなんだけど、さてどうしたものかしら。ボウガン、コナン君が本堂の縁の下から見つけてきたボウガン、なるほど、犯人はこれで凶器を打ち出したのね。でもその凶器って何かしら。延長コード、延長コードを使って隣の部屋から映写機のスイッチを入れる。これをすることができたのはあの人だけだわ。
次は平時ですね。まずコナンでキーワードを順に整理する前のセリフを見ていきます。謎のマーク。このマークなんや意味があるんかいな。月刊トラベル。なんやこの雑誌、工藤がなんか知ってるのか。ナイフの傷跡。寺の裏庭の大木についてた傷跡やな。どうもナイフでつけた傷みたいやったけど、誰かがナイフを投げる練習でもしてたんやろうか。ナイフのへこみ。本島さんの背中に刺さってたナイフやな。被害者は後ろから一突きされて殺されたっちゅうわけや。なんや。ナイフの塚の後ろに細くへこんだ傷がついとるな。まるで細いもんでも強く押し付けた跡みたいやないか。で、首のコード。本島さんの首を絞めてたスタンドのコードやな。鑑識の調べでは本島さんの首の跡は死んだ後に絞められた時のもんやった。犯人はなんでそないなことをしたんやろか。そやけどリエさんや板谷さんの証言やと影の本島さんは首を絞められてたっちゅうし、おかしいな。背中の線。死体の背中についてた線やな。汗でシャツが湿った部分が線みたいになっとったんや。なんでやろ。アリバイ。全員に聞き込みしてみてアリバイがないは木戸さんと時子さんやな。そやけどまだ現場の変な状況の説明がついてへん。この事件まだなんかあるはずや。動機。全員の聞き込みからそれぞれにそれなりの動機があるっちゅうのは分かったな。この寺におる人間は俺らを除いて一通りなんか動機を持ってるわけや。ビデオカメラ。劇団ポアロが自分らの演技の撮影に使ってたビデオや。これで映したもんを見て芝居の研究をするって言うてたな。管理者は確か板谷さんやったな。スクリーンの影。本島さんが殺されてる影が映写中のスクリーンに映ってたって言うてたけど、現場の映写機とスクリーンの位置がめっちゃ近いやないか。こんな狭いところで犯人と本島さんが争うたら、影だけやなしに本人たちの姿を見えたはずや。備えにうまく影しか見えへんなんてことがあるんやろか。目撃者に偽の影を見せる方法が何かあるんとちゃうやろか。換気扇。菊村夫妻の離れの長島にあった換気扇やな。その換気扇に糸が巻きついとった。なんか匂うな。もっと調べてみる必要がありそうや。ボウガン。不動のやつが本堂の縁の下から見つけてきたボウガンやな。ボウガンの威力は銃にも匹敵するほど強力なもんや。けど今度の事件では被害者はボウガンの矢で撃たれたわけやないし、事件と関係あるんやろか。延長コード。劇団ポアロの部屋にあった延長コードや、えらい長いコードで土みたいな汚れがついてたな。なんか匂うな。次にコナンでキーワードを順に整理した後のセリフの変化を見ていきます。謎のマーク月刊トラベルは変わりませんでした。ナイフの傷跡。犯人は本島さんを殺すために裏庭の木を使ってボウガンでナイフを撃つ練習をしてたんや。ナイフのへこみ。本島さんの背中に突き刺さってたナイフやな。塚の後ろの傷はボウガンで打ち出した後やったっちゅうわけやな。そやけど部屋の中央に倒れていた本島さんをどないして撃ったんや。本島さんがボウガンで狙える位置におったとしたら推理が成り立つんやけどな。首のコード。被害者の首を絞めてたスタンドのコードやな。けど首を絞められたんは死んだ後やったっちゅうし、奇妙な事件やな。背中の線。死体の背中についてた汗の線。被害者が殺される前窓枠に寄りかかっていたっちゅうことやな。そやけどボウガンでナイフを撃って備え正確に狙えるもんやろか。アリバイ動機は変わってませんでした。ビデオカメラ。板谷さんが管理してるビデオカメラや。板谷さんは映像機器に詳しいようやからフィルムを合成すんのもできるんやないやろか。スクリーンの影。犯行時の影が映ってたっちゅうスクリーンやな。そやけど間で二人の人間が格闘するには映写機との距離がえらい近いんとちゃうやろか。換気扇。そうか、換気扇で糸を巻き取ったんやな。なんで気がつかなかったんやろ。いずれにせよ事件は解決やな。仕上げは工藤のやつに任せるとするか。ボウガン。工藤のやつが本堂の縁の下から見つけてきたボウガンやな。なるほどな。犯人はこれで凶器を打ち出したんや。そやけど問題はその凶器が何かっちゅうことだな。延長コード。延長コードを使って隣の部屋から映写機のスイッチを入れる。これができたんはあいつだけや。最後はおっちゃんですね。まずコナンでキーワードを順に整理する前のセリフを見ていきます。謎のマーク。このマークは何を意味するんだ。月刊トラベル。なんだこの雑誌。こんなもの読んでいる暇があったら捜査だ。ナイフの傷跡。寺の裏庭の大木についてた傷跡だな。ナイフのへこみ。本島さんの背中に刺さっていたナイフ。被害者は後ろから一突きされて殺されたと見て間違いない。ナイフの塚の後ろには細くへこんだ傷がついている。何か細いものを強く押し付けた跡のようだな。首のコード。
元島さんの首を絞めていたスタンドのコードだな。犯人はナイフで被害者を刺殺した後、とどめでこれを使って首を絞めておいたんだ。殺人犯が考えることなんて常識では測りきれないもんだからな。背中の線。死体の背中についていた線だな。汗でシャツが湿った部分が線のようになっていた。これはなぜなんだ。アリバイ。全員に聞き込みしてみてアリバイがないのは木戸さんと時子さんだな。よし、俺にはもう犯人は分かったぞ。この名探偵にかかればこんな事件すぐに解決だ。動機。全員に聞き込みしてみてそれぞれにそれなりの動機があることは分かった。しかし犯人は一人だけだ。この名探偵毛利小五郎様の目には全てをお見通しだ。ビデオカメラ。劇団ポワロが自分たちの演技を撮影してたビデオだな。これで映したものを見て自分たちの芝居を研究すると言ってたな。スクリーンの影。元島さんと犯人の格闘する姿が映ってたスクリーンだな。犯人めまさか目撃されているとも思わなかったんだな。興奮していたに違いない。現場を目撃されればアリバイのない自分が怪しまれるのは分かりきってるってのに。換気扇。菊村夫妻の離れの長島にあった換気扇。その換気扇に糸が巻きついていた。それが何か関係あるのか。ボウガン。コナンのやつが本堂の縁の下から見つけてきたボウガンだ。こんな山奥だし誰かが狩りにでも使ってたんだろうか。延長コード。劇団ポワロの部屋にあった延長コードだ。やたら長いコードで土みたいな汚れがついていたな。次にコナンでキーワードを順に整理した後のセリフの変化を見ていきます。謎のマーク月刊トラベルは変わりませんでした。ナイフの傷跡。犯人が裏庭の木でボウガンでナイフを撃つ練習をしてた。コナンめまたろくでもないこと考えやがって。お子ちゃまは事件に首を突っ込むもんじゃない。ナイフのへこみ。元島さんの背中に刺さっていたナイフだな。犯人は元島さんと格闘の末このナイフを後ろから突き刺したんだ。首のコード。元島さんの首を絞めていたスタンドのコードだな。しかし首を絞められたのは死んだ後だってことだ。奇妙な行動だ。背中の線。死体の背中についていた汗の線。大して重要な証拠とも思えんな。アリバイ動機は変わってませんでした。ビデオカメラ。板谷さんが管理しているビデオカメラだな。スクリーンの影。犯行時の影が映っていたというスクリーンだ。間で2人の人間が格闘するには映写機との距離が近すぎるなんて言ってるやつもいたが、素人はこれだから困る。換気扇。換気扇を使って糸を巻き取った。そういうこともあるかもしれんな。しかしそれが一体何だというのだろう。ボウガン。コナンのやつが本堂の縁の下から見つけてきたボウガンだ。こんな危ないものを放置しておくなんて一体どこのドイツなんだ。延長コード。延長コード？なんでこんなものにこだわるんだ。犯人はもう上がってるんだ。今更考えたって仕方ないだろう。ここは昨日の夜に教えさんたちが話していた地下室だ。この先にも通路があるみたいだな。行ってみよう。思いっきり井戸に直通かい。これは8ミリフィルムだ。上から投げ込まれて随分傷んでしまってるけど、何が映ってるかはなんとか確認できそうだ。なるほど、そういうことか。この手を使ったんだな。これで一つ謎が解けたぜ。よし、これで OK だ。事件の謎は全て解けた。めぐれ警部にみんなを本堂に集めてもらおう。めぐれ警部のとこに行く前に、先にコナンでキーワードを順に整理すると、さっきみたいなセリフになるんですけど、キーワードを整理しないで8ミリフィルムを見つけた時のセリフの違いを見ていきます。ここまでは同じですね。あとは元島さんを殺したナイフのトリックを解決すれば、この事件も解決だ。こういう風になるんですね。で、前の動画で今回はエンディングまでやると言ったのですが、このまま事件解決までやってしまうとすごく長くなってしまうので大変申し訳ないのですが、次回こそ必ずエンディングまでやります。本当にすいません。はい、じゃあ今日も最後までご視聴していただき誠にありがとうございました。心より感謝いたします。ちょっとでも見やすかったよ、役に立っているという方は高評価、コメントの方もしていただけたら嬉しいです。そしてチャンネル登録も少しでもしてもいいかなと思っていただけたらよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。バイバイ。